みんな、こんにちはなのだ。ずんだもんなのだ。今日はヨーロッパのあの国、ドイツに注目するのだよ。実はね、ドイツってすっごく面白い豆知識があるのだ。ねえねえ、知ってた？ドイツには脱獄罪がないから、刑務所から逃げ出すこと自体は罪に問われないらしいのだ。びっくりするのだよね。悪いことはしちゃダメなのだけど、自由への意志は尊重されるって考えなのだって。不思議。さてさて、今日は世界中から気になるニュースを3つも持ってきたのだ。中でも特に注目なのが1つ目のニュースなのだ。中東の戦争、ハマス人質解放に用意と表明という緊迫した状況の中での大きな動きを伝える記事なのだ。ハマスがトランプアメリカ大統領の和平案の一部を受け入れたって発表したのだよ。すべての人質を引き渡すことに同意したってことなのだ。でも、武装解除とか72時間以内の人質解放は非現実的だって主張していて、まだまだ複雑な状況なのだ。国際社会は期待しているけど、イスラエル国内では意見が割れていて、本当に和平に進めるのか、ずんだもんもドキドキしながら見守るのだ。この動画が面白かったら、高評価とチャンネル登録、ぜひお願いするのだ。それじゃあ、今日も一緒に世界のニュースを見ていくのだ。さて、今日は中央ヨーロッパに位置する魅力あふれる国、ドイツを紹介するのだ。首都は歴史と文化が息づくベルリンなのだ。ドイツは過去の困難を乗り越え、現在は連邦共和制の下、安定した民主主義国家を築いているのだ。人口は約8300万人で、ヨーロッパでも有数の大国なのだ。経済面では、世界に誇る自動車産業や精密機械、科学、そして環境技術で知られているのだ。BMW やメルセデス・ベンツなどのブランドは、きっと皆さんもご存知なのだ。文化面では、ビールやソーセージ、クリスマスマーケットが有名で、哲学やクラシック音楽の分野でも偉大な人物を多く輩出してきたのだ。最近では、再生可能エネルギーへの転換を進めるエネルギー弁でが世界中から注目されているのだ。環境意識の高さも特筆すべき点なのだ。様々な顔を持つドイツ、その魅力は尽きないのだ。一つ目のニュースなのだ。中東の戦争、ハマス人質解放に用意と表明という記事なのだ。中東での戦争でハマスがトランプアメリカ大統領の和平案の一部を受け入れたって発表したのだ。これはすべてのイスラエル人質、生きている人も亡くなった人も引き渡すことに同意したってことなのだ。ガザ地区の管理はパレスチナの独立したテクノクラートに任せるべきだと再確認したのだ。だけどハマスの武装解除というイスラエルの主要な要求には応じなかったのだ。武装解除はイスラエルによるガザ占領が終わった後だと主張しているのだ。ガザの未来やパレスチナ人の権利に関わることはパレスチナ全体の総意に基づいて決められるべきで、ハマスも関わるべきだと表明したのだ。他の多くの点については仲介者を通じてすぐに交渉したいと思っているのだ。トランプ大統領はハマスの反応を恒久的な平和の準備ができていると前向きに評価し、イスラエルにはガザへの攻撃をすぐに止めるよう求めたのだ。この和平案ではハマスが拘束する48人の人質を72時間以内に解放し、その後イスラエルがパレスチナ人囚人を釈放するって内容なのだ。だけどハマスは72時間以内の人質解放は非現実的だと考えているのだ。国際社会はカタールやエジプト、ドイツやフランスなどの国々がこの和平に向けた動きを歓迎しているのだ。国連事務総長もこの悲劇的な紛争を終わらせるチャンスをつかむよう呼びかけているのだ。一方、イスラエル国内では人質家族がネタニヤフ首相に直ちに交渉に参加するよう求めているのだ。だけど極右の連立パートナーたちはこの和平案に反対しているのだ。これで本当に和平に進めるのか、まだ見守っていく必要があるのだ。二つ目のニュースなのだ。ガザ戦争、トランプ氏、
イスラエルにガザ爆撃の即時停止を要請という記事なのだ。ガザでの紛争についてアメリカのトランプ大統領がイスラエルに直ちに爆撃を停止するよう呼びかけたのだ。大統領はイスラム組織ハマスが恒久的な平和に用意があると表明したことを歓迎し、被拘束者を安全に解放するためにもイスラエルは攻撃をやめるべきだと訴えているのだ。これは長年待ち望んだ中東の平和のためでもあるのだ。ハマスはトランプ大統領の和平案の一部を受け入れると発表し、特に全ての被拘束者の解放には原則同意したのだ。ただし、さらなる交渉を求めているのだ。これに対し、ドイツのメルツ首相は、ガザでの和平が手の届くところに来たと述べ、約3年間の戦争の中でこれが平和への最良の機会だと強調したのだ。イギリスのスターマー首相もハマスの決定を重要な一歩と捉え、迅速な実施を要請したのだ。被拘束者の家族もイスラエル政府に迅速な交渉開始を強く求めているのだ。イスラエル政府も和平案の第一段階を実施する準備を進めていると報じられているのだ。しかし、トランプ大統領はハマスに対し日曜の夜までに和平案に同意する要塞後通帳を突きつけ、さもなければ地獄が始まると警告しているのだ。国際社会は和平の実現に期待を寄せているものの、交渉の行方はまだ不透明なのだ。3つ目のニュースなのだ。航空ミュンヘン空港、ドローン目撃で再び運航停止という記事なのだ。ミュンヘン空港でまたドローンが目撃されて、運営が止まっちゃったのだ。なんと2日連続なのだ。金曜日の夜に警察も2機のドローンを確認したのだ。これで23機の到着便が迂回して、46便の出発便がキャンセルされたから、6500人もの乗客が困ったことになっちゃったのだ。空港では困ってる乗客のために野外ベッドや毛布、飲み物、おやつを用意したのだ。運航は土曜の朝5時には再開予定なのだ。目撃されたドローンは識別される前にすぐにいなくなっちゃったのだ。実は前日の木曜日にもドローン目撃で運航が一時停止して、17便がキャンセル、15機型の空港へ迂回させられ、約3000人が影響を受けたけど、原因はまだわからないままなのだ。ノルトライン、ベストファー練習の内務大臣は、パニックにならないよう警告しているのだ。こんな混乱はロシアなどが狙う目標で、安易なドローン飛行がプーチン大統領に利用されちゃうのだって言ってるのだ。撃墜については、法的で比例的、そして技術的に有効な方法が必要だけど、とにかく機能するドローン防御システムが早急に必要だと強く訴えているのだ。今日はドイツの多様な魅力から、中東和平への国際的な期待、そしてミュンヘン空港のドローン問題まで、たくさんの情報をお届けしたのだ。世界は本当にいろいろな出来事で溢れているのだ。これからも、ズンダモンと一緒に世界の面白いニュースを追いかけていくのだ。また次回、会うのだ、なのだ。こんにちはなのだ。この番組では世界のあまり知られていない国や地域からちょっと不思議でちょっと感動するニュースをお届けするのだ。日本ではあまり話題にならないけど、世界には僕たちが知らないままの出来事や優しさや驚きに満ちた物語がたくさんあるのだよ。テレビでもネットでもあまり見かけない。けれど本当はもっと伝えられるべき小さな世界の声。そんな声を僕と一緒に見つけに行くのだ。さあ、一緒に知られざる世界の旅を始めるのだ。